여기 또 뭐. 아, すごい。いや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 、すごいな。ああ、すごい。ここまでやるんだよ。あら、いいんですよ。あららら。なんだね、これ、ウイさんが高いね。
やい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 や、参ったな。ガスやこんな室内なんて初めてやねえや。どうか何がね。いやいやいや。あらららら。あ、一旦あった方がいいね。大丈夫ですか。なんかね、あんまった方がいいね。一旦上がった方がいいな。滑んねえように、滑ったの大変だから。105枚全滅です。今ね、105枚のまず全滅です。過去にないような大津波。いやいや参ったな。今のうちのことは。いやいや。いやいやいや。ああ、いやいやいや。この今うるさ見える先んともびっくりしてよ。このメール見たんで、まあラジオのニュース今言ったからラジオのニュース聞いたかね。それにしてもいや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 。
まだ第2波来てたのね。いやいやいや。まさかこんな津波来てはね。だからね、年末なんかだから、夜中のったんでね、画面で行ってから。だね、そうだね。やっぱ鉄骨は強いね。弓局も大丈夫だ。第2波だね。津波第2波襲来。
ら大したゴミだからね。どの辺まで行ったんだろうな。だからね、この相手ね。あ、まだ来たね、地震ね。来たとなって分かってた。なんだね。いやいや。ここ張り台がね。何ですか、スズナムロですか。生だな。ね生だっちゃね。本当だね。多分この日行ったよ。三陸行ったよ。きっとラジオはなくて、携帯のワンシングで、電波悪くて入んないんですよね。入ればテレビ見ないんだけどね、携帯で。いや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 。まだ寝るのかな。んだね。いや、だから俺は戻して、自分らがなってたって。いやいや、商売もできますね。親戚もね。え？バック線？本来ともうすぐ。あ、はいはい。はいはい、メールやったから。ああ、いやいやいや、参ったね。だね。だみんなやらしゃった。せっかくのえばりね、通勤、あっきんとも、あとはみんなダメ、してみるだ。